い、皆さんこんにちは、わかち、こんばんは、わかち、わかちこと若井ゆうきです。イエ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 イ。はい、ということですね、じゃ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 ん、今日はなんとアイリスを代表してスイーツパラダイスビター&スイーツに潜入します。イエイエイエイ。もうすでにこんなんですけども、アイリスちゃんめちゃくちゃ可愛いのがいっぱいあるんですけど、なんとアイリスですね、スイパラさんと以前一度だけコラボさせていただいたことあって、実はそれがね2016年、だから5年ぶりのコラボらしいです。すごい。またねこうやって可愛く、さらに可愛くなったアイリスちゃんとコラボさせていただけるということで、せっかくなんでもう店内、私がアイリス代表して、そしてここにね、あのなかなか行けないんだよなみたいなファンの方いっぱいいらっしゃると思うんで、私が代表して今日は楽しんでいきたいと思います。レッツゴー。ということで入ります。失礼します。じゃあ、かわいい、かわいい、失礼します。はい、消毒して。あら、見て、もうすでにかわいいアイリスがお出迎えしてくれてますよ。あら、かわいい、私この子遅う。かわいい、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 かわいいですよ、ちょっとすでに。どうしよう、かわいい、あれ、かわいい、あ、あれ、どうもいらっしゃいませ、スイーツパラダイスにようこそ。すいません、はい、あのすごい、あの山北咲さんに似てる方なんですね。そうなんです、私のです、いとこの、はい、子供の友人なんですよ。私の、いとこの、はい、子供の友人なんですよ。あ、いとこの子供の友人が咲さんなんです か, んです、はい、今日は1名様で大丈夫ですか。そうです、1名いいですか、ご案内していただけるんですか。わかりました、特別なお席に。特別なお席だそうですよ。 ありがとうございます。はい、はい、というわけで、はい、当店なんですけども、バイキング形式となっておりますが、はい、これとは別に、はい、今回ね、店内見ても分かると思うんですけど、はい、あの今年、ね、10周年を迎える超売れっ子声優アイドルのアイリスさんとのコラボがね、はい、今やってるんですよ。ね、なんかこんなにいっぱい、すごいね、この上の方にもパネルとかあったりとかして、これこの間やってたライブの映像ですよね。でもお高いんでしょって思うじゃないですか、超売れっ子声優アイドルだから。そうですね、そうなんです、なんとバイキングにちょっとプラス料金するだけで、あら、楽しめちゃうんですよ。そうなんですか。そうなんです、お得。というわけでね、メニューがこちらになってますね。 ありがとうございます。すごい、これはアイリスちゃんが一生懸命考えたコラボメニューじゃないですか。そうなんですかね、私は分からないですけども。いいとこですもんね。そうなんですよ。ちょっと私のおすすめメニューまず紹介してもよろしいですかね。やっぱりあのいとこの友人の子供ということで、もうちょっとさ、分かりやすい関係にしてくんね、うん、いとこの友人の子供、親戚の、あ、親戚ね、親戚ね、親戚の友達、本人でいいでしょ。このあのハッシュタグアイリスのイケメン、あなたが食べたかったクリームパスタってやつがね、はい、おすすめですか。ネーミングがなんかやっぱ一つだけなんか、そうですね、なんか明らかにさき様が考えたんだなって感じ感じですし、はい、でも基本的に全部おすすめなんですよね、うん、ちゃんとフード、ね、そうですね、マイルドな口当たりなのもあれば、このセリザーゆーちゃんが作ったやつは、この教えの愛が試されるお口もハートも急上昇、魚介のペスカパーレって言うんですけどね、はいはいはい、でちょっとあの辛さをどんどん足していって、はい、どこまで教えの愛が試せるかっていうメニューだったりとかして。なるほど、これ面白いですね。そうなんです、辛くなっちゃったピエンっていう時は、うんうんうん、こちらのあの1,2の3で、これ手のビターのフォンダンショコラでちょっとね、甘々な感じにしていただいたりとか、お口直しができると、うん、あ、でもこれはあの若ちぃさんが考えた、あ、これそうなんですよ、あの私が一生懸命考えたコラボメニューでして、あ、やっぱり、あ、やっぱりご本人でした。すいません、ちょっと言おうか迷ってたんですけど、アイリスの拍手してもらってめんどくさいんだけど、こっかけ、どうもありがとうございます、ありがとうございます。はい、あの私これ頼みたいなと思うんですけど、でもせっかくだったら、はい、もう全部頼んじゃいません。いいですか、はい、今日はあの特別にサービスいたしますので、はい、本当にお腹空かせてきたんですよ。はー、嬉しい、じゃ全部ください。はい、いや楽しみ。あ、お待たせしました。 ありがとうございます。はい、こちらがですね、はい、まずアイリスの雪麺、私が、あ、私の親戚の友人が考えたやつと、まだその設定する、こちらが、はい、ペスカトーレですね。あ、これが試される、試されるソースでございます。結構辛そうですよこれ。はい、
ただきます。いや店員じゃないんかい。いや食べるんかい。いやいや、あ店員じゃないんですか。あ、美味しいですか。あ、一緒に食べてくれる感じですか。そうですか。美味しいです。ありがとうございます。なんか、うん、ちゃんとブロッコリー単体でも下味がついてて美味しい。あ素晴らしい、うんうん、実はね、もう就業後なんですよ。あ、そうなんですね。そうなんですよ。だからもう今まかないなんですよ、これ。あ、じゃあもう一緒に食べましょう。はい、そうね、そうね。じゃあ私、愛が試されるペスカトーレいただきますね。ちょっとまずは何もかけずにいただきます。美味しそう。うん、うん、辛いもの好きの私としてはね、全然辛くないんだよ。あ、見た目は辛そうだけどね。じゃあ、はい、あのセリザーゆうちゃんへの愛を。うえーい、全部セリザーゆうちゃんへのラブ 200% ってことですね。 200% ですね、うん、じゃあちょっといただいちゃいますね。いただきます。あ、もう愛の味がする。あ、すいません、うん、大丈夫ですか。 ありがとうございます。すいません、ちょっとセリザーゆうちゃんの愛に溺れそうになりました。ありがとうございます。美味しいけど、これ確かに辛いの食べてるとデザートも欲しくなりますね、うん、そんな時にはね、まだまだありますから、うん、他のメニューが。ちょっとじゃあせっかくなんで他のメニューも食べようかな、うん、スタッフ全部持ってきてで、ちょっと、うん、推しに送るために写真撮るわ。うん、はい、こんな感じかな。いいじゃん、こんな感じ。あ、じゃあここがジンジャーのやつ。そう、サイダー、ヨーグルト。これなんだ。それはブルーブルーハーブティーじゃないですかね。で、抹茶オレ。抹茶オレ。あ、全部違って全部いいわ、うん、ちょっとじゃあ撮ってみて。いける。あ、いいじゃん。これもう一枚撮ろう。うん、3、2、1。あ、違う、まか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 。はい、3、2、1。いい感じですね。ブレブレですね。ちょっと飲んでみようかな。飲んでみて。私の推しのやつ、うん、てかもう私のやつ、うんうん、飲んで、うん、こうやってこれでモイモイまずまずするってこと。あ、え、ちょっとせっかくなんで。自分でやるの。はい、ちょっとじゃあやっぱ元祖モイモイリーダーやりたいと思います。モイモイリーダー入れてもらっていいですか。はい、それでは、はい、あなたの心がもっと温まっちゃうような、モイモイおまじないをかけたいと思います。一緒にやってくださいね。はい、せーの、萌え萌えキュンキュン。違って、萌え萌えって言ったら萌え萌えって繰り返す。失礼しました。ちゃんとやれよ。失礼しました。すいません、もう一回お願いします。はい、じゃあテイク2、はい、せーの、萌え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 、まじまじまぜまぜ、わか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 、さきさまさきさま、ぽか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 、キュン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 、あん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 、おいしくなーれ、おいしくなーれ、せーの、萌え。味がする。心も体も温まっちゃった。じゃん。あ、ココア来た。何これ。アイリスって浮いてるココアもあるけど、でも若ちどうする、自分の先に飲んでみる。まずはそうだよ、このバラが浮いた。バラが浮いた、うん、若ちの恋はビタン酸ソーダ。そうなの。そうなの。恋ってビタン酸なの。そうだよ、恋ってさ、やっぱり、うん、ちょっと心がシュワシュワする気持ちになるじゃん。だから恋はビタン酸ソーダって名前を付けさせていただきました。なるほどね、さすがさすくしが。なんか下の方溜まっとるよね。やっぱさ、もえもえまぜまぜした方がいいんじゃない。自分でそうだね、うん、でちょっとリーダーを見習ってやってみたいと思います、うん、まあ、無理しなくてもいいけどね。いきます。若ちらしく、はい、おいしくなーれ、もえもえまぜまぜ。どうやってんの。もえもえまぜまぜ。ちょっとなりきる。もえ、あー、私が私が使っちゃった。私が使っちゃったじゃん。ちょっとやっぱあの若ちとの恋に溺れた。そうだね、若ちファンの心境。そう、うん、こうやって私の沼にハマって若ちに溺れて愛に溺れていくんだよ、うん、そういうことですね。良い子は抜き取ってから飲んでくださいね。いただきます。はい、はい、全部飲みたい。飲みやすいし。あ、だだだだ。みんな溺れさせないで。若ちの沼にハマるとこやった。改めて言うとね、すごい飲みやすい。ね、私ほんとビタン酸ちょっと甘めなソーダで食後にぴったりですね、うん、美味しいです。全部飲むわ。全部飲んじゃうから。私じゃあ久保田さんの。ひみちゃん飲みます。どうぞどうぞ。あ、あ、これも食後にもう、あ、やばい、あごとんがっちゃった。
やばい、これ飲んだら顎とも飛ばっちゃった。ごめんだけど、とんがってはないわ。セリザーゆちゃんだけ誰も飲んでないからかわいそうだから飲む。セリザーゆちゃん飲んで。セリザーゆちゃん、いただきます。これさ、レモン絞って。ジンジャー、ジンジャー、うん、あ、好き。ジンジャーだから温まるし、うん、意外と酸味効いてるから、うんうん、甘すぎなくていい。ちょっとおしゃれな方にって感じね、うん、ブルーブルーなんとかティー飲んでみたい。ブルーブルーハーブティー、美味しかったね。あとちょっと、うん、あ、お、まあ、絶対美味しくない。おお、もっとあれ、あ、ちゃんと甘みも入ってる。これさ、うん、なんかさ、あれじゃない、レモン入れると色変わるやつじゃない。あ、そういう感じ。よし、セリザーのエキス。セリザーの汗。ポタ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 、セリザー汁だよ。セリザー汁。よし、あ、待って、ほら、色変わった。色変わった、ほら。うわー、アカネ推しになった。セリコから推し編。推し編した。推し編したよ。ほらほら、ヨガひみちゃん、おめでとう。ひみちゃん、お推し編しました。セリコからアカネアに。そんなセリコショック。うん、セリコにスキピしてほしい。じゃあね、スイーツパラダイスだけに、せっかくね、うん、なんでスイーツもいただきますか、ね、食べましょう、アイリスイーツパラダイス。わーい。じゃあ私、ひみちゃんの、ひみちゃんのやつ食べるわ。あ、ひみちゃんのね、フォンダンショコラ。1,2の3で溶けるらしい、ね。ちなみに今回あれだよね、うん、なんかスノーリーがテーマとハートビート90章がテーマでそれぞれ考えて、これはスノーリーがちょっとテーマなんで、ビターなやつ、ね、ちょっと雪がね、あってみたい。いいね。いただきます。うわ、普通に好きだわ。それ絶対美味しいじゃん。一気に飛んでー。溶けた。溶けた、うん、やっぱ 1,2,3 で届けるんだ。おいしい。美味しそう。ラズベリーがいいアクセントになってますね。確かに確かに、うん、ちょっと私が考えました、メルティーラブフォーユーなんとかムース、いただきます、うん、これはでも間違いないのよ。間違いない。プルンプルンってしてる。ピンクでプルン。かわいい、さなちゃん、そうなりたい。こんな肌になれるよ。うん、てか、そうだよ、もう。うわー、優しい。いただきます。いただきます。おいしそう。あー、口の中で一瞬でなくなります、ムースが。一番下がチョコの層になってて、うん、これがいいアクセントになってますね。いちごとチョコ相性抜群。やっぱね、濃いは苦甘だから。あ、そうですよ、うん。ちょっとミュータン食べたいと思います。あ、ミュータン食べて。ヨーグルトパフェですから、やっぱ久保田ヨーグルトっていうタグがありますから、うん。さっぱり、うん、え、このさ、シャーベット的なのはリンゴ味なの、うん、あのね、上は普通に多分バニラアイスだと思うけど、ヨーグルトと混ざってるから、うん、なんかね、すごくさっぱりした感じで、うん、美味しいです、新鮮、うん、うん、え、美味しい。全部美味しい。全部美味しい。見た目だけじゃない、中身もいい。うん、アイリスみたいじゃんね。じゃあせっかくなんで、うん、さき様、1商品頼むと、はい、1コースがついてくるらしいんですよ、もうこれが醍醐味ですよ。そうだよ。そうで、うちら今回全部頼んだから、うん、11種類コースターが出るんで、うん、推しを引けるか、うちらが自分どんぐらい引けるか、むしろガチでやります。コンプしよ。わかった、頑張ってコンプしよ、うん、ガチランダムですから。ガチランダムだからね。ガチランダム、印象操作なしです。コンプリートしたいね、はい、せっかくだからね。引いていきましょうか。はい、1,2,3でーおー、セリコイズナンバーワン、ナンバーワン。さあ、次はいいですよ。まずはね、うん、いいよ。1,2,3でーあら、セリコイズナンバーワン。ガガ強いわよ、さすがですわ、うん、もういいかな、ナンバーツー、もういいよ、うん、もう次はさすがにお願いします。ダン、おー、もうセリコ終わった。ひみちゃん、よし、ひみちゃん、せーの、ダン。あれ、えうまくいかない、こういうもんだよ、これが現実よ。そう、世の中こんなもんだから。せーの、ドン。あ、全員の出た。全員もあるんだね。全員もあるのね。かわいい、かわいいね。続いて、さあ、そろそろ私たち来るかな。せーの、あら、いったー、さきちゃん、うーん、ドピートン。いいよ、ヒバタイム。いいよ、いいよ。続いて、すぎとん。おー、いい感じ。あと、私が出ればコンプリだわ。よし、行きよ、せーの、ボン。あ、全員のやつですね。なるほどね、私なかなかでね、やっぱりね、主役は最後にやってきますからね。ちっちゃいから見つかんないんじゃない？やめろ。せーの、ドン。あれ？どこどこどこ？ワカチー。おかしいな。盗まれたんじゃない、誰かに。ワカチーのだけ。おかしいな。せーの、ドン。あれ？あれ？おやおやおや、頼んだ、頼んだ。いや、私は信用して開けとくよ、ここ。開けといて。最後、最後、頼む、頼む。ドン。ありがとうございます。ね、ラストにね、1個だけ足りないけど、出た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 ね。こんな、でも確かに、うん、
全種類頼んで、私たちはたまたまね、うん、すごい、よかった、ね、よかったね。こういう、こうなる可能性もありますから、皆さん、うん、そうね、ぜひ、どうせ偏ってるんだろうとか思わないで聞いてみてください ね、 ねえ、ほんと、ぜひぜひ。グッズはこちら、ダンダン。はい、先ほど一緒にご飯を食べたアクリルスタンド、はい、そして CD のジャケシャになってる、なってるアクリルチャームチャームですね。そして、恒例のランダム缶バッジでございます、はい、ランダム、これだけで、ね、ランダムになっておりますけども、ね、せっかくだからね、ちょっと運試しに私たち一個ずつ引いてみたいなって思ってみたりして、ね、もう自分で引くからさ、そうワクワクじゃない、これ本当にもうお願いします、お願いします。これ楽しいよね、うん、楽しい、お願いします。みんなが引くからこうやって指紋つけとこうみんながあの後日こうやって買いに来てくれるでしょ、ね、ちょっといっぱいこうやって触っとくから、ね、全部一通り触っとくか、これ、え、ちょっとで私下の方から、うん、これよし、じゃあいくよ、はい、1、2の3です。あ、まだ、まだある、まだ、まだ、まだある、まだある、1、2の3です。まだある、まだ分かんないから、待って、ミスとかも、1、2の3です。誰、あれ、サキちゃん、セリザワかよセリちゃん出た、セリザワかよ咲ちゃん出た、ほんにお前はそういうとこあるよな、そういうとこあるよ、咲ちゃん出 た、 ちゃん出た、ありがとう、咲ちゃんちゃんと出した、えらいぞ、ブイブイ、はい、ってな感じね、これはまあ持って帰っていただいて、 あ、 ありがとうございます。明日はどうしようかなちゃんと持って帰ります、咲ちゃんあげるよ、ありがとうございます。てなわけで、スイーツパラダイスソラド原宿店さんでのコラボは1月19日までとなっております、うん、はい、皆さんぜひぜひ遊びに来てください。待ってます、この動画がいいなと思った方は、はい、チャンネル登録、グッドボタン、そして、スイパラコラボに遊びに行くことよろしくお願いします。お願いします。以上、アイリスでした。バイチューチュー、マイマイキュー、割れた。